今さら善人ぶんなよ。あんたもヤクザなんだろ。だったら俺らがヤクザになるのを止める資格なんてねえじゃねえか。お目覚めですか、四代目。やめろ。お兄貴、お前らがかなう相手じゃねえ。しかしこいつは店に戻ってろ。あんたに力を借りたいっちゅうのも親父の意思や。あんたは大東寺一派と密約を交わしたっちゃうのか。今日もご精が出ますね、桐生さん。多分その見返りは沢村遥と朝顔の子供たちの安全。次の仕事が入りました。コードネーム上流としてもね。なんだ、帰ってきよったな、堂島の竜が。俺をここで弾いたら俺の首を手軽にしていつか組でてっぺん取ってくれ。他人の血をてめえの道具に使うのは極道の策だ。情けねえこと言うんじゃねえ。そんなんじゃてっぺん取れねえぞ。勇者ってんのはおめえだけじゃねえんだ。所詮は極道だ。だが極道は極道でも皆同じってわけじゃない。俺はその運命から逃げることはできない。決着をつけ、そのくだらねえ戦いに。お前を殺し風間を越えて我ら堂島の竜になる。死ねえ。